ゴン、ちょっと待て。どうかしてんじゃないのか。こんな奴の言うこと信じるのか。信じられるわけないだろう。なんでそいつばっかり。カイドにはあんなひどいことしたくせに。ゴン、なんでだよ。彼はもう死んでいる。なんでだよ。